はい、どうも小人先生です。明けましておめでとうございます。今年一発目の動画になるわけですけども、たどたどしいな、なんか口が回らないなまあちょっとね、抱負を語るとかそういうものではなくて、商品の開封をしていく動画になるわけですけども、昨年末、2023年の末に自分へのご褒美として購入したものが届きましたので、それをね、まあ、年始に開封していこうってわけで、届いてだいぶちょっと経ってしまったんですけども、1月の5日ということで開封していきます。まあ、ヨドバシさんで買ったのでもうすぐ届いたんですけど、まあ、僕がちょっと東京に行ってたのとちょっとね、ゆっくりできなかったので、1月の5日に開封となります。ということで、まずですね、開けていくとこういうものが出てくるわけですね。あー、出ました、この袋ね。これをね、静かな夜中にパーンってやるとねみんなびっくりして起きるというね、まあ、ちょっと悪質ないたずらをしたこともありましたけども。ってことで、こちらの商品を購入しました。こちらですね、DJI ポケット2のクリエイターコンボですね。お値段5万5000円に下がってまして、もともとなんか6万いくらかしたと思うんですけど、 DJI ポケットの3が出てるので、1個片落ち版が、安くなったということだそうです大丈夫かな、なんかだいぶなんかたどたどしいぞ。はい、こちらですけども DJI ポケットの2が入ってまして、ちょっと写真の方撮ったりしていきたいなと思います。こちらクリエイターコンボということで、いくつかのセット購入という風な形になってまして、なんかいろいろ入ってますちょっとね、英語がねたどたどしくて読めなかったので、どうぞ早速開封していきましょう。僕今使ってるこちらのカメラが、ソニーのカメラで、FDR-X3000 かな、ちょっと名前があれですけども、よいしょ。で、そちらのカメラでもいいんですけど、いかんせん後継機種がないのと、随分ともう古いカメラにはなるので、昔のカメラですね。まあいろいろと音は非常にいいんですけども、まあ、映像の方で、ちょっとなと思うことがなくもなかった。あとね、手ぶれとかね、そういうところが気になったんですけども、これ非常に手ぶれ耐性がすごいいいやつで、なんかまさに僕が求めてたカメラかなと思って購入しました。で、オープンしていきますと、よいしょ、何かな、ちょっといろんなものがあるんですけども、下の方見えてるかな、ちょっとどこまで見えてるかあれですけども、こういうものが、あとは、よいしょ、これかな、こんな DJI オスモさんの膜が入った何か、充電器か何かですね。うん、以上ですね。はい、以上ということで、これだけ入ってましたけども、これが本体になると思います。開けてみましょう。ケースに入ってる。ちゃんとこれ防護ケースみたいなのに入ってますが、おーっと、どうなってんだこれ。どうやって出すんだ、なんか壊したくないよな。はい、出ました。反対側を向いてますが、正面を向かせましょう。よいしょ。こういう感じのもので、DJI ポケット2ということで、このジンバルがね、こうやってカタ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 って動いて、この手ブレを、この手ブレをね、補正してくれるんだって。で、僕結構手ブレ、最初の台湾旅行の動画とか見てもらうとすごかったじゃないですか。うん。で、それがないので非常にね、いいんじゃないっていうことで、使わせてもらいました。こうやってね、こうやって、こう見てもらうと、ここもこうなって、さらに、こいつもこうなると。非常にね、いいものかなと思って使わせてもらいます。説明書なんかは多分こっちに入ってると思うんで、後でちゃんと読もうと思います。で、これがカバーですね。これカバーで、これが多分充電マウントで、これを下にね、こう
オスメスになってるんでこうつけて、でちょっとでっかくはな、サイズ的にでっかくはなるんだけど、あとで説明書見ながらやります。こうサイズ的にはこれだけのサイズだったら本当に今僕の手ってバスケットボールつかめないぐらいのサイズなんですけど、まあ、こう握るともう握りするとちょうど手のひらサイズプラスカメラの部分でちょうどこう撮影するのにいいですよっていうサイズかなと思います。であとはこれが、ボイスレコーダー的な感じのもの、例えばこうやってこうつけて、遠くでこう撮るときなんかに、こう遠くで撮るときなんかに喋、るとここから録音してくれますよだったり、あとはこれが、マウントをつけれるケースなので、例えば、まあ、今この状態だと他のものいらないと思うんですけど、何かこうつけて置いておきたいとか、こうやって置いときたいみたいな時に三脚つけておくこともできるというようなものになってます。これが多分なんだろう、分かんないな、なんかですあとはここも見ていこうかな。でケースがねないんで買った方がいいかどうかななんて迷ってますけども、うまく出てこない、後ろから押してあげましょう。いろいろ入ってまして、以上かな。まずは、充電の線、なんか同じタイプのやつが2本ありますね。あとこれはストラップですね。ストラップ、これは絶対こうつけてやりたいなと思います。ストラップですね。ストラップ、ここにつける場所があるので、ここにぐるっとつけるというものかな、はい。であとなんだこのなんか酸素材なんていうのが入ってますかね。ここら辺のなんだろうな、これちっこいなんか、なんかモフモフだ、モフモフや、モフモフや、モフモフや、これモフモフ、モフモフです。これをどっかにこうつけこれどこで音拾ってんだろう、わかんねえけど、こうなってんだ。でメモリーカードはここにマイクロを入れれるよっていうことですね、はい。そんなとこかな。あとは説明書云々がこっちに入ってるのかな。ステッカーが出てきた。DJI のステッカーが出てきた。あとはここら辺の説明書を読んで、使っていきたいなと思います。いろいろ充電とかもしないとね、いけないんだろうけど。で、こっちのヨドバシで買ったんだけど、ヨドバシの方にどんぐらいの性能かとか書いてあって、充電時間73分の充電で140分の撮影ができますよ。で、最大 4K の 60fps まで撮れますよ。で、重さは 117g だということです。あとは、いろいろ説明書読みながらやっていきたいと思います。いや、でも、アプリとかもあって、アプリで何かを制御できるのかな？なんかアプリがありますよって書いてあるんで、ここに。ちょっとね、いろいろと指南書かな、これ見ていきたいと思います。ということで、今回はちょっと机の上がごちゃごちゃしちゃってますけど、DJI ポケット2購入しましたよという動画です。はい。ということで、ご視聴ありがとうございました。次の旅行からこれ使っていくと思うので、ぜひぜひ映像の進化なんかいうのを見てもらえれば嬉しいかなと思います。ちょっとね、あんま詳しくまだまだ全然何も読んでないので、説明できなくて申し訳なかったですけど、一応なんかこういうものたちが入ってましたよっていう、ただのね、
入ってましたよ報告です説明はねあまりできなかったので、ということで、まあ次の動画から、次の旅行動画からを、あれですね、お楽しみくださいと。お疲れ様でした。バイバイ。